はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安江でございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいな白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。でそして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ですね、入院中というのはですね、体がすごいなまります、まあ、というのもですね、その僕らがなったその白血病や、ね、悪性リンパ腫といった血液のがんというのはですね、抗がん剤治療をね、まあ、5日から1週間ほど一気に続けます。でその間にもね、体の脱水を防ぐためにですね、24時間の水分の点滴とかね、抗生剤の点滴と、まあ、赤血球と血小板の輸血をしますので、その腕や、ね、首にはですね、点滴のこのチューブがねずっとつながっていて、そのベッドの上でねこう寝ておかないといけない状態が続きますので、身動きが取れないんですよ。でも最初のうちはですね、この非現実的な事態に対してですよ、寝たきりの生活ってなんか新鮮やなーってこうね、なんて思ってたんですけども、抗がん剤がね2日3日続くとですね、ちょっと体がだるくなってきて、徐々にねこの副作用が出てきたりするとですね、こうなんて言うんでしょうね、この追い込まれてないけど変に追い込まれた感が出てきてね、なんとも言えない気持ちになってしまいます。まあ、そうなった頃にはね、さまざまなストレスが体と心をね襲ってきてね、しまいにはね無言になってね、こうチーンってもう白目でも向きたくなるんですよ、本当に。そしてね、まあ、1週間続けてるので、まあ、1週間経つ頃にはですね、その副作用が本気を出してきてですね、場合によってはですね、発熱中のくせにね、下痢嘔吐でねトイレから出てこれなくなります。点滴のチューブがねつながってるから、ただでさえ身動きが取れないのにですね、そんな状態でね、トイレまで行かなあかんわけですよ。まだね、ベッドの上でね、ぶちまけるわけにはいきませんからね。で、またその時のトイレがね、遠いんですよ。すごい遠い。なんか知らんけど。まあ、白血病やね、悪性リンパ腫などの白血液のがんでね、抗がん剤してるときはですね、病院によってね、呼び方が違うと思うんですけども、クリーンルームと呼ばれるその無菌室っていうのがありましてね、まあ、入院生活をね、そこで過ごすんですけども、その無菌室がですよ、個室であれば各部屋にトイレが備え付けられております。病院によって様々ですけども、僕がその骨髄移植をするために、ね、入院した病院ではですね、その最初に入った無菌室ではですね、ベッドとベッドがあって、ベッドと便器の距離が1メートル弱の距離感でした。枕元とね、この同じ位置にこう便器があったんで、こう振り向けば便器っていう感じでしたね。まあ、一応ね、なぜか分かりませんけども、ピンク色したカーテンで便器を囲うようにして、その用を足す姿をね、遮ることはできますけども、まあ、一生開放してました。まあ、しかも、ベッドの周りにはですね、もう1枚カーテンがありまして、無菌室ならではのですね、ビニールのカーテンで囲まれております。それはね、その超高性能の超大型空気清浄機があるんですけども、そこから出る綺麗な空気をこのベッドの上だけでね、うまくこう循環させるためにね、ビニールハウスのような役割をしてくれてます。しかもね、そのビニールのカーテンとね、トイレのピンク色のカーテンの間にね、さらにもう1枚ねピンク色のカーテンがあるので、便器と僕の間にはですね、合計30のカーテンがねありました。そんな30のカーテンをね、点滴のチューブがついている体でですよ、1枚ずつこう重たい扉を開けるようにこうこじ開けてですね、ようやくトイレにたどり着くんですけども、まあ、その状態って抗がん剤のその副作用で体がだるくてですよ、起き上がるだけでも必死やのに、その副作用がね本気を出してきてくれるもんやからですね、その発熱の上に下痢嘔吐なので、まあ地獄でした。ほんまはあかんけど、そのカーテン3枚もね、しまいにはね、解放したので、回ってくる看護師さんにね、毎回ね、シャンってこう閉められてるのをね、繰り返しでした。その骨髄移植をする病院でやった抗がん剤はですね、まあ、超大量の抗がん剤で濃厚なね、抗がん剤やったので、副作用がね、ほんまにすごくて、まあ、それより以前にですよ、入院してた病院でやってたその抗がん剤でのね、副作用とはね、全然暗いものにならんかったですね。
と、まあ、そのようにですね、トイレにも行けなくなるというか、その行きたくもなくなるくらい体はね、あの機能しなくなるんですよ、本当に。そりゃ体も鈍りますよ、ほんまに。まあ、その骨髄移植をする前のね、入院してた病院の頃にね、話を戻すんですけども、まあその機能しなくなったままだとですね、どんどん体は衰弱していくので、まあ、抗がん剤漬けのね1週間が終わって、まあ、さらにその2週間ぐらい経った頃かな、それぐらいにはですね、ようやく白血球が回復してくる頃なので、それぐらいになったらですね、ちょっと運動的なリハビリでもしましょうかとね、先生からね提案があったりします。その理学療法士さんがね、部屋に来てくれて、腕やね足をね動かしてくれたりとか、緊張している筋肉をですねマッサージでほぐしてくれたりとかでね、スポーツ選手でもねなった気分でした。でもそのちょっと動かしてもらうだけでもね、めっちゃ痛いんですよ、本当に。もうね、人に動かしてもらってるのにね、筋肉痛になったりすることもねありましたね。まあ、それだけね体は衰弱してたってことなんですね。でもね、それをしてもらってたら、やっぱりその体の運動面での機能がね回復してくるので、その頃にはね白血球も回復してきてて、多少の免疫力がついてきているので、そのマスクをしてですけども、その無菌室の、ね、自分の部屋を出て、その最初はちょっと短い距離と、まあ、短い時間ですけども、その廊下、ね、部屋を出て廊下があるんですけども、そこの、ね、廊下をねウォーキングできるようになりました。先生からね、廊下でウォーキングしていいよと言われた時はね、その最初はね10メートルも一人で歩くことがねできませんでした。気持ちはね歩けるんですけども、体力と筋力がねついていきません。面会時間が終わってからの、その閉店時間ギリギリの時間帯にしか行けないコンビニに行きたいと思ってたけどね、そのエレベーターまで歩くことがねできませんでした。最初のうちはねそんな感じだったんです。でもその日はね諦めましたけども、まあ、次の日も頑張ってね廊下のウォーキングを頑張ったら、最初は10分20分とね、もう徐々に歩く時間を増やしていってたらですね、朝9時過ぎの先生の内診が終わってから12時のお昼過ぎまで、こうお昼ご飯までがまで歩け続けてたりとかね、お昼ご飯食べ終わってからね2時からの抗生剤の点滴とね輸血が始まる時間までにですね歩き続けることがねできるようになりました。まあでもね、そのちゃんと自分なりに考えてたんですよ。そのウォーキング中にですね、何かあったらあかんからね、一応ナースステーションのね周りをぐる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 回るようにね歩いてたので、安瀬さんずっと歩いてるよなってこうね噂になってたみたいです。まあ噂じゃなくても事実なんですけどね。そのリハビリとしてね続けてたらね、まあ、それぐらい回復するんですけど、まあ、その1ヶ月後にはね骨髄移植のためにね、さらにね濃い抗がん剤をしたので、体の機能は振り出しに戻るどころか、もっと衰弱してしまいましたけどね。まあ、ちょうどね、その笠井アナウンサーもね、3日ほどの前のブログかな、それでね、その時にね、リハビリを受けたとおっしゃってましたね。先ほどもお話ししましたけど、その軽めの動きをしてもらっても、かなりハードなその運動になるので、だいぶ疲れたとおっしゃってました。でもね、そのまだ元気やったんでしょうかね、階段の上り下りもね、やってたみたいです。まあ、このままあと2ヶ月くらいはね入院するとおっしゃってましたので、まあまたね体の状態を見てできる時はねリハビリをするといった感じなんだと思います。まあ、という感じでね、こんな特殊な入院をするとですね、体は余計にね鈍ってしまうんです。まあ、現在入院中のね患者さんらもですよ、その先生と相談して少しずつねリハビリをね受けてみてはいかがでしょうか。今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。